スマート農業普及センターの開所式には、新田知事や JA 県中央会の伊藤孝邦 JA 会長ら関係者およそ30人が出席しました。テープカットの後、無人で動くスマート農機の実演が行われ、人などの障害物を察知した際にブレーキが作動することなど高い性能が披露されました。また、施設内の見学も行われ、出席者がゲーム感覚で学べるドローンやトラクターのシミュレーターを体験しました。スマート農業普及センターは、農作業の大幅な省力化や生産性の向上を図るために有効なスマート農業の拠点として、国の地方創生拠点整備交付金を活用し、府中町に整備を進めてきたものです。若手の方にですね、まずああいうシミュレーションで、体験を積んでいただいて、あるいはこちらでも実際のトラクターの運転作業も経験できますので、それを積んでですね、早く大型携帯の中の基幹的なオペレーターになっていただきたいなと思っています。